皆さんこんばんは。経営コンサルタントの中野です。今日は2024年8月12日月曜日でしたね。皆様いかがお過ごしでしたでしょうか。今日は祝日でしたね。東北の方はね、台風も来てて大変だと思います。暑いしね、雨も降って大変だと思います。オリンピックの方はね、無事に終わってですね、日本はメダルがたくさん取りまして、アメリカ、中国について3位と 3番目のメダルの多さだということでね、ずいぶんスポーツ立国日本になったもんだよね。一時はね、1個ぐらいしか取れなくてね、大変な思いもしましたけれども、ずいぶんスポーツ庁っていうのができたからね、良かったと思います。まあそれでね、あと、まあ、今週お盆休みということでね、まあお休みで帰省してる人も多いと思います。そしてね、まあ水の事故なんかも多いんですけども、皆様はね、いかがお過ごしでしたでしょうか。まあ、特にね、子供は目を離すとね、すぐにどっか行っちゃうんでね、海とか川は本当に気をつけないといけないですね。あとはまあディズニーランドなんかもどっか行っちゃうと熱中症でね、やられちゃいますからね。じゃあ家の中に行ったらいいかっつったら、まあもう体がね、なまっちゃうからね、まあ、エアコンの中でゲームしながらダラダラするのも嫌ですよね。はい、ということでね、今日は何しようかということですね。まずはドル円をね、見たいと思うんですが、まあこの季節ね、日航ジャンボ機123便が事故でね、たくさんの人が亡くなったと、500人以上の人がね、まあこれ僕ね、15歳とか16歳の頃でね、中学3年生とか高校1年生の頃でしたね。僕自身がね、びっくりしましたね。夜の久米宏のニュースステーション見てたら、燃えてました。その前から燃がってたかな、夕方ぐらいからね、夕方ぐらいのニュースからやってましたね。なんか墜落したらしいっていうのがね、あと南こうせつの神田川と、まあ、この2つをね、ちょっと喋っていこうかなと思いますが、まあ、その前にドル円なんですけども、ドル円上がっちゃったね。もう下がる僕ね、ここで下がるって言ってたね、これ、ね、ごめん、本当に。まあごめんって言ったってね、僕が下がるからじゃあショート入れようって言った人、入れた人なんかほとんどいないと思いますけども、まあここね、こうまたこうなってたからね、どうだったんですかね、この辺でしたっけね、下がってきたから下がるよっと、その流れで流れで上がったんでね、そして下がったんだけど、こうっていくかなと思ったんだけど、その後上がっちゃったんだよね、1時ぐらいからね。でずーっと上がりっぱなしですよ、ずっと。で今に来て多分夜の指標、アメリカ指標で上がったんですよ、これね。びっくりだね、これね。まあ、1時間足で75移動平均線、まあもうここで超えたんだけど、超えるとね、上行っちゃうよね、もうね。はい、75移動平均線超えると、1時間足でね。でここでまあ一回落ちたんだ、落ちてないもんね。120移動平均線は落ちたけど、一回落ちたけどね、75で弾んでいってもね、だこれ上でしょうね、これ。また161いっちゃうんだろうね、これね。これ週足見ると、バウンドしてるもんね、ここでね、75移動平均線でね。まあ、ヒゲだと、120移動平均線でバウンドしてね。あ、これ75か。
バウンド、これずっと言っちゃうよね。で、これバウンドしたもんね、前回はね。ね。こと困るよね。2年ぐらい前ですかね。この世の終わりだ、もうダメだ、奴隷ダメだって言われて、また外すんで。株価もだいぶ落ちたんですね、これね。で、また、元戻っちゃった、みたいなね。元戻ったじゃんって感じで。で、落ちたんだけど、今度61円、161円までいっちゃったよってね。これ150円ぐらいだったね、これね。嘘だろってね。で、また落ちたんだけど、まあ、ここよりは落ちないしね、全然ね。全然落ちないよね。で、上がってるから、まあ、148円だもんね、今ね。まあ、上行っちゃうんだな、これ200円とかね。で、まあ、FX でね、ここで、まあ、大損した人いると思うね、これで。まあ、株でも、まあ、証拠金払えずにね、FX でも証拠金払えずに、大損したお衣装を下ったって人いるかもしれないね。まあ、破産手続きした人いるかもしれないね。悔しいよね。悔しいよね。こう、150またこう、1超えてね、200円、300円とかいったら悔しいでしょ。だからまあ、おいっしょ、まあ、おいポジに気をつけろと。おいポジは適切に処理していかないとね。まあ、ここら辺でロング入れたら、全然、あと知らんかもしれないんだけど、こういうところでロング入れると、まあ、こういうところで落ちてくるからね、このロングどうするかですよね。ここまで行っちゃうと、お衣装かかっちゃうから、まあ、適切に処理していくと、まあ、利益を残した形で、利確と。見たらダメですよ、これね。これは見なくてもいいけどね。で、こういうとこで、やっぱり一回下がったらロングですよね。で、こういうとこで見なくてもいいんだけど、まあ一応見といてね。こういうところもロングですよね。こうやって下がったらね。でもこんだけ下がると、これお衣装かかっちゃうから、だからやっぱり、ここら辺ぐらいで、ロックスカットしとかないといけないね。で、これまたロングって入れていくからね。まあ、こう、すんなりいかないから、こう、落ちながら行くからさ。だからこういう、まあ、適切な処理が必要なわけですよね。処理をしていきながら、利益を伸ばしていくっていうのが、いわゆる、追いポジ複利投資法、いわゆる中野投資法ってやつよね。中野 FX 中野投資法ってやつでね、追いポジ複利投資法ですね。まあ、そうすると、まあ、だから、やっぱり毎日さ、5分か10分ぐらいの、まあ、盆栽の手入れみたいなのが必要なわけですよね。何もしないでさ、ほったらかしていいのは、まあ、最初に1ポジだけね、でかい玉入れてね。それは OK ですよ。途中の追いポジをした時の処理だよね。追いポジするとやっぱり複利で儲かっていくからね。あっという間に1億、10億、100億っていくから。そうしたいならばね。100億円欲しいのであれば、1日、まあ、10分ぐらいの盆栽の手入れは必要かなと思うけどね、僕はね。そのぐらいやっぱりやらないとさ。多分難しいこと言ってるわけじゃないんだよ。まあ、あとビットコインなんですけども、そうしてきたね。まあ、ずんと落ちて上がったんですけれども、まあ、880万ぐらい。885万。ちょっと、気力がないな、これ落ちてきたね。まあ一番の、こう、落ちちゃいけないところですからね、これね。落ちちゃいけない線を落ちようとしてるから。まあ一旦600万ぐらい、
600ですよね。まあ、500万ぐらいでもいいんじゃないですかね。500万でもせいぜいですよ。まあ、300とか250万とか言っちゃって寂しいんだけど、まあ、これまで行くと、ドツンつって100万とか言っちゃうよね。50万とか言ったら、まあ、お帰りなさいになっちゃうよね、また。またお帰りなさいになっちゃうからさ、悲しいもんだぜ。一時1100万あったのがさ、50万とかになっちゃうと、寂しいもんだな、やっぱな。まあ人生というのはそんなもんかもしれないですけどね。ビットコイン88万ね。まあサリアムイーも39万6千ですから、まあ、いいとこはついてますけど、BNB が7万6千円の、プルリが85円。同時コインって、まあ、犬なんですけどね。これモデルとなった犬が死んじゃったらしいですね、これね。イーロン・マスクの孫が飼ってたやつがね。まあ、それで、他の、まあ、犬コインが、まあ、儲かってるって話ありましたけどね。これちょっとまあ復活の兆しがないみたいですね、もうね。まあ、犬死んじゃったからね、15円。体のが50円と。まあ、いいでしょう。まあ、ビットコイン今我慢だね。まあ、ちょっとほっとくしかないね。あと3年ぐらいね。来年、再来年ぐらいかな。ちょっとわかんないですね。ちょっとドル円の上げ方がえげつないですね、これね。どこまで上がるの、君はって感じですね。おい、地味、どこまで上がるんだ、お地味。変なおじさんっつって、これね。で、まあ一応、4時間足で、75移動平均線があるんで、まあ、ここまで上がるでしょうね。あとどのぐらいですかね。あと70ピプス上がりますね。まあ、その後どうするかですけど、まあ、僕はフルで、まあ、どんどんね。まあ、161は全然。561ですけど、これ全然、その向こう行っちゃうからね。まあ今、大きい、まあ一旦ね、下がったら、100万通貨とか大きい玉一発入れて、あとは知らん顔してるの一番いいかもね。追いポジしないでね。そうすればまあほったらかしてもいいんだけどね。ドル円ですよ、これね。まあ、最初から思ってたけどね。この週足でね、まあ、120移動平均線でヒゲが止まって、75移動平均線で実線が止まったと。そして、実線プルバックが75移動平均線から始まって、だよと言ったところで、まあ、いつもと一緒だ、これね。いつもと一緒だ、これとね。これもそうだし、これもそうだしね。こうあった、まあ、ものすごいプルバックが始まっていくわけですよ。こうやってね。まあ、高値更新していっちゃうわけですよね。今回も高値更新しますよね。だから、まあ、めんどくさい人はね、ここで100万通貨ストーンって言っちゃってね。あとは、刑務所投資法で、まあ、全く見ないと。そうすると、年末にはね、何千万かなってると。まあ、これ一番いいんじゃないですか。めんどくさくないからね。まあ、10万通貨でもいいしね。まあ、ちょっとしたボーナスになるよね。あと今日はね、日光1に123便事故なんですけど、まあこれね、
まあ、上を向いて歩こうのね、人なんかも乗ってて死んじゃったんですよね。まあ、国民、まあ、世界的なあれは、歌でしたよね、あれね。ゆうちゃんだっけ。ゆうち、それは俺か。石原ゆうちと、トム・クルーズ。トム・クルーズはね、あの、パリオリンピックの閉会式に出てきましたね。空から飛んできました。あれ、怖くないのかね。すごいね。トム・クルーズ、怖くないよね。すごいね。まあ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 、まあ、で、このね、日航123便は未だに、まあ、秘密解除されてなくてですね、日本でもね、アメリカでもね、秘密が多いんですよね。全部出てきてなくて、まあ、なんで、まあ、アメリカがね、助けようとしたんですよね。日本が断って、日本の自衛隊が助けに行ったんだけど、一旦行って、でなんか火つけて帰ってきて、もう一回行ったとかね、いろんな話があって、まあ、よくわからんと。で、わざと、まあ、ね、下からは、静岡県側からは登らせないとかね、山梨県側から登らせないとか、で、墜落した場所も、まあ、アメリカは正確に分かってるのに教えながら、まあ、日本もね、教えてもらったんだけど、正確には、下々には伝えなかったと。言ったことでね、登らせるの時間を、時間取れとかね。で、生きてる人たくさんいたんだけど、殺しちゃって。で、後ろの席の方にね、乗ってる人たちが助かったんですけど、まあ、それは、後ろの席折れちゃってね、折れて違う山に落っこててね、でそれ気づかなくてそこは燃やさなかったとか言って、燃やすの忘れたとか言って、それで生きてたんですよね。で、それも、まあ、口塞いじゃっても、話さないしね、まあ、何があったんだって話ですけどね、まあ、YouTube ではね、まあ、いろんな検証されてますよね、長い検証されてるし、まあ、本もたくさんね、陰謀論の本がたくさん出ててですね、まあ、いわゆる陰謀なんだけどね、これね。まあ、一般的に言われてるのは、富士山の演習でね、自衛隊の富士演習場での、ミサイル、あれですよね、戦車の弾が当たっちゃったんじゃないかとかね。あったんだけど、まあたまたまね、流れ弾が当たっちゃってね、まあケツの、まあ、垂直尾翼のところに当たっちゃってね、それ全部持ってかれて、ね、飛べなくなっちゃって怒ったんじゃないかと、まあそういうね、まあ単純な発想が一番いいですよね。多分、まあ僕は多分それなんじゃないかなと思うんですけど、いやいや、もっと違うよと。もっとその陰謀があってね。日本の財務省がね、まあ、当時の大蔵省か、為替のね、自由化を拒否したとかね。まあ、それでね、墜落させられたとか、まあ他にもね、まあそれ言うと、政治言うとね、キリがないからね、まああと UFO の存在があってね、UFO、まああの、アメリカ空軍が UFO を追いかけてたんだよね、そしたらちょうど日本列島に差し掛かって、UFO がその123便の裏に隠れたんですよ。隠れて、裏に隠れて、もうひどいね、これね。裏に隠れてミサイル発射しちゃったんだ、アメリカがね、戦闘機がね。それで、まあ、UFO 逃げたんだけど、123便がミサイルに当たってしまって墜落して死んじゃったと。で、これは普通のね、軍事だったらごめんなさいって言う人、ごめんなさいって言うと終わりなんだけど、 UFO から待ってるから、 UFO はアメリカの 国家最高機密なんですよね。で、原爆開発よりも上なんで、
絶対に知らず存ぜなんですよね。で、機密漏らした人はもう簡単に殺しちゃうからね。だから、これに関わったものは全部、もし、抹消ですよね。で、平気で燃やしたり、なんかガソリンまで燃やしちゃったりね。するんですよね。だからそういう人たち、心のない人たち、プロのやり口なんですよね。で、乗客が UFO 見てたらどうするんだって話でね。あ、じゃあ殺しちゃえばいいんじゃないの？残ってる人とか、そういう発想だから。おっかないよね。まあ、で、僕はね、UFO が絡んでんじゃないかって話が一番だと思います。なぜかというと、まあもうね、40何年経って、46年ぐらい経っての、40年ぐらい、まあ、未だに、30年か。未だに、何の情報も出てきてないよね。情報開示請求しても出てこないんだから、まあこれは UFO でしょうね。まあそれと、南こうせつの神田川についてですね、これはまあ、もっと現実的な話になるんですけども、まあ、歌詞の中でね、まあ、昔は若かったと。で、何も怖くなかったっていう説があるじゃないですか。で、ここが一番僕はね、辛いんだよね。何も怖くなかった。僕も怖くなかったよ。29歳の時にね、三菱電機辞めて独立したんですけども、まあ、かみさんとね、娘、3歳の娘、一人いたんですけどね。南こうせつ神田川。あ、歌詞だ。これね。まあ、赤い手ぬぐいマフラーにしてると、これもさ、辛いよな。風呂屋とかさ、これほんと戦後の、まあ戦後ね、ちょっと安定して、昭和30年代ぐらいじゃないですかね。40年ぐらいかな。小さな石鹸方々だったとかね。まあ、寅さんとか、そんな感じですよね、これね。こう、若かったの頃何も怖くなかった。まあ、ただあなたの優しさが怖かったっていうのは、まあ、これはちょっと付け加えたやつで、これはゾクッとする言葉だけどね。若かったの頃、何も怖くなかった。これね、僕29歳で独立したんですけど、怖かったね。もう何年経っても後悔してましたね。やめなきゃよかったって。まあ、今もね、今もふとした瞬間に思うよ。今だってもう何年経ってんのあれから。29歳の時独立したからでしょ。で、今もう54歳だからさ、25年経ってんだね。そうそう、25年経ってんだ。2000年で独立したから24年経ってんのか。24年経ってんですけど、24だよ。だって、三菱電機は5年しかいなくて、プログラム開発やっててね、一生懸命ね。大規模ビルシステムとかね、空港とかでっかいとこ、あとは指紋認証システムの開発と営業やっててね、三菱電機5年、三菱商事2年、合わせて7年しかいなかったね、三菱にね。たった7年ですよ。だから7時に、7にもうだから、もう、いや、辞めて24年経ってんだけど、いまだに思うもんね。楽しかったなって。先輩とかね、仲間も楽しかったなって一緒にやっててね。で、やっぱり、勉強すること、習うことが楽しくてさ、最先端のことやってるなと思うし、ああ、こうやってやればきちんと整理整頓しながらね、きちんとプロジェクトって進むんだなって。こういう考え方でやればいいんだとか、まあ、こういう最先端なプログラム管理法ってあるんだとか、プログラムの書き方とかね、アーキテクチャとか、まあ、アーキテクチャとか、アルゴリズムとかさ、まあ、そこまで行くと大変なんだけど、まあ、作り方。
まあ、毎日が発見でしたもんね。研究発見。楽しかったですね。で、肩書きもね、いいしね。で、子会社はいっぱいあるからね、世界中にね。どこ行ったって、まあ、本社の人ですからね。まあ、ほんで、ほら、飲み食いの予算もね、7年目ですからね、だいぶついてね、毎月。どんちゃん詐欺しながらね。で、最後の2年は三菱商事でしたからね。結構モテましたね。結婚してんだけどモテちゃうんだよね、これね。なぜかね。まあ、もうどうしようもない。毎日夜になると、銀座とかね、渋谷とか、新宿とかでさ、飲み会なんですよね。もうこれも辛かったね。毎日ですよ。ほんで朝また仕事行かないといけないんだよ。仕事しないといけないんだよ。ノルマもあるんだよ。で、夜は飲み会なんですよ。大変だよ、本当にもう。いや、それでね、もう、辞めさせてもらおうと思ってさ、いろんなことあってね、大変だったから。で、辞めたんですよね、29歳で。ここんとこね。で、急にお金なくなっちゃってさ、毎月25日にね、お金が入ってくるのがなくなって、ボーナスも年2回も入ってこなくなっちゃって、ね、最初は、まあ、転職すればよかったんだけど、転職すればさ、同じ給料でね、まあ別に日立とかね、東芝とか NEC とか入ればよかったんだけど、ね、普通に、ね、給料同じでいいですって言えばさ、じゃあ同じでね、楽しいね。楽しいサラリーマン生活が続いたと思うんですけど、何考えたんだかね、独立しちゃったんですよね。株式会社作ってね、同じ業界でね、まあ、会社に喧嘩売ったわけじゃないんだけどね、それしかないからさ、それしかないからね、考えてもね。まあ、最初1年目は0円でした。あ、0円じゃない。売上600万くらいあったのかな。それでもね。それじゃ全く食っていけないからね。売上と利益が全く違うからね。まあ、それで大変な目にあって。若いとさ、将来のこと考えないんですよね。年金のこととかね。病気になってね、仕事に就けなくなったら、まあ、厚生年金とかだと、年金があるじゃないですか、厚生年金入ってれば。まあ、足動かなくなっちゃったとかさ、歩けなくなっちゃったとか、目見えなくなっちゃったとかね。まあ、それならそれの仕事があるから、つって、まあ、あとは生活できなければさ、子供がね、二十歳になるまでは、年金もらえるからね、傷病手当がね、それが毎月まあ30万とか40万とかもらえるわけだから、給料によって違うけどさ、そういうのもね、まあ全くなくなっちゃったしね、まあ、今はね、自分の会社で、今は自分の会社で厚生年金入ってるけどね、まあ、入ってるというか、入れさせられてるっていうかね、法律が変わってね、今はね、年金支払いができなくなっちゃってるから、誰でも彼でも取ってるんですよね。パートアルバイトでも厚生年金、入んなくちゃいけないことになっちゃってね、かわいそうだね。だから、よっぽど効率のいいやつじゃないと、これからはパートアルバイトもつけないかもしれないね。だから、厚生年金、社会保険入れないといけないから、だから、会社負担がすごい増えるんですよね。
だから誰でも彼でもいいよってわけいかないよね、アルバイトパートも。でほら、一人親方だったら、あの法人でも社長だけだったら社長は社会保険入らなくてよかったけど、今は入らなくてダメだし、まあ、これ10年ぐらい前かな、かみさんもよかったんだよね、うん、一人親方とかみさんの2人だけだったら入らなくてもよかったと。それもダメになっちゃって、で個人事業主だったら大丈夫ってのもあったんだけどね、個人事業主従業員6人までだったら入らなくていいとかね、まあ、それも全部ダメになっちゃったよね。だから握らないですねこれね。逆にまあいいんだけど、まあ、売り上げがない会社はね辛いですね。借金して払わないといけないからね、うん、何の話だっけこれ。神田川か、若かったあの頃何も怖くなかった。若いから怖くないですよね、若さがあって。まあ29、30歳だから60歳の定年後のことなんか考えてないし、病気になるなんて考えてないしね、まさか病気になるなんて思わないよね、まさか一生仕事ができなくなる体になるなんて思わないもんね。でもそう思ってない人こそがなっちゃうんだよね。まあ僕は今はまだ大丈夫なんですけど、うん、まあ、暴飲暴食してるんだけどね。あのよくね、僕がね、あの病気にならないねってよく言われる、うん、ものすごい食べてるからね、暴飲暴食だからね、よくその糖尿病とかね、胃潰瘍とかさ、小腸とかね、大腸よく病気にならないねって言われる。ほんでうちのかみさんなんてのは、まあアルコール飲まないし草食だし、むちゃくちゃ細いんですよ若い頃から。かみさんね、むちゃくちゃ細くてさ、でも病気ばっかりしてんだよね。で入院して手術してで繰り返しててさ、いつもかわいそうなんだよね、死にそうになっちゃってね。うん、俺なんて入院はほらコロナで40度の熱が出てね、その時にしただけだからね、あの強制入院でさ4日間か、あれは本当に人権侵害だったよな、強制だったからね。あれは本当俺窓から逃げて帰ろうと思ったもんね。そしたらすっごい高くてさ、12階ぐらいあってさ、まあ、無理だと思って諦めたんですけど。でまあ基本的にはね、独立はしない方がいいですね、まあ、いくら若いっつったって。せっかく会社入れてもらったら、全うした方がいいですね。どこの会社だって嫌なことありますよ。うん、で、どこの会社だって希望は持てる。どんな小さな会社だって、将来、国際会社になる可能性十分あるからね。で、自分で提案していけばいいわけですよ。アメリカに支社作ろうとかさ。ね、パリにお店開こうとかね、じゃあやってみろっつって言われてさ、で予算をじゃあ5000万くださいっつって、お店見つけて必ずやってみせますっつってね、やる気が、そんなの、ダメです、わかりませんじゃなくてさ、ね、パリに店開いてパン屋開きましょうよとかね、寿司店開きましょうよとか、で自分でさ、その時やりたいんだったら、で会社の金でできるわけでしょ、最高だよね。独立したらだって自分で金見つけてこないといけないわけだから、借金してさ、自分でね、ニューヨークでなんかやりたいとかさ、どこでもいいですよ、その世界中日本人が住みたいと思うところってそんなないからね、イタリアとかフランス先進国だけですよ、あとはフィリピンとかさ、台湾とかロシアとかさ、中東とか行ったらしもう危ないからね、アフリカなんか行ったってみんな金持ってないからね、商売にならないですよ、南米とか行ったって。どこで何したいからね、世界旅行行けばすぐ分かりますよ、日本しかねって、日本人は日本しかねってよく分かりますって。もう早く帰りたいから、病気に なりたくないしね、犯罪に巻き込まれたくないでしょね。え
日本が一番いいって、だって後ろを振り返らなくたって歩けるんだから、後ろ気にしなくてもさ、もうフランスとかも危ないからね、スリばっかりだから、後ろ気にしながらさ、後ろ振り返りしながら、前歩かないといけないから大変なんですよ。ご飯だってね、これ水大丈夫かなと思ってさ、飲むしね、大体腹壊して終わりですけどね。アメリカだって飯まずいからね、ロンドンもまずいしね。早く帰りてえな、日本に。と思いますよ。で、若い頃は知らないからさ、アメリカ行きてえとかさ、なんで俺大学出たのに、こんな田舎の工場に就職なんだよなんて思っちゃうからね。いや、会社の側としてはね、会社の全てを知ってもらって、若いうちに全部知ってもらってね、まあ、5年、10年かけて、地方全部回って、そして本社、ね、10年目から本社行ってね、そこから海外に出てほしいって思ってたわけだよ。でも、若いうちは、もう20代で東京で遊びてんだと思うじゃない、渋谷とかね、ギロッポンでさ。なんでこの20代の若い頃に北海道とかね、いろんなとこね、地方に飛ばされて帰るしかない、泣いてないね、工場に、勤務させられるんだよって思うし、まあ人事もそれ話してくれないわけですよね。でも本音でさ、やっぱり話してもらいたいよね。若いうちは我慢しろっつってね。まあ、そういうのは、やっぱり親からさ、聞いてね。多分お父さんとかお母さんがね、多分こうだと思うよっつって、会社としてはね、若いうちは我慢して、あっち行ったりこっち行ったりして、で、まあ我慢する人が少ないから、出世できるんだよと、途中で辞めちゃうんだよ、みんなと。だからそういうコースを用意してるんだよと、わざとね。まあ、そういうことなんですよ。我慢してさ、我慢してれば、ね、何にもしなくたって上に出れるから。俺もだから、もう24年ですけど、やめなきゃよかったなって、未だに思うもんね。未だに思うもんね。悔しいけどね。で、ただ、自分のね、会社で売り上げがすごいあってさ、もうむっちゃくちゃ儲かっててさ、FX でもむっちゃくちゃ儲かっててね、なんじゃこりゃーっつってね、もう札束でさ、一万円札の札束がさ、お尻からドーンって、扉をね、開けた時に、一万円札の束が崩れてきちゃってさ、それで窒息しそうになった時にね、まあその時に、ああ、やめてよかったなって思うと。まあこういうことでございますよね。やめて、なんかこう FX とか、やってみて、ああ、結構うまくいけるもんだなと。ああ、FX に出会えてよかったなと。とかね、YouTube に出会えてよかったなと。まあ、サラリーマンやってたら多分やらなかっただろうから。まあ、だから、それしかないよね。あとは、やめたらもうしょうがないからね。人生怖いけど、頑張っていかなくちゃいけないよね。家族のためにね。まあ、そういうことでございます。で、最近ね、またね、YouTube で、UFO とか国家機密とかね。まあ、銀河連邦の話とかね、金星人の話とか、ちょっと今日見ました。まあ、今日見てね、まあ、薄い話もあったけど、どうですかね、まあ、要は原爆だよね。原爆、水爆ですよね。まあ、誰が教えたのかっつったら、まあ、ドイツのヒトラーに教えたわけでしょう。よくある宇宙人がね、まあ、いい宇宙人と悪い宇宙人いるから、まあ、地球はまだ、進化の過程だったんだけど、進化の過程で、
悪い宇宙人が、ナチスに教えちゃったわけだよね、いろんなね、原爆の作り方とか UFO の作り方とかね。まあ、それで、ね、ナチスが調子乗ってさ、これ戦争を追っ始めても勝てるぜってなって、で追っ始めたらやっぱり勝ったわけだよね。でもこれまずいってことで、アメリカサイドについて宇宙人がいるわけで、急いで教えたわけですよ、同じことを。原爆の作り方とか UFO の、まあ、UFO っていうか、まあ、戦闘機の速いやつとかね、まあミサイルの作り方とか一生懸命教えたわけですよね。まあ、それでアメリカが強くなって、で、まあ、なんとか勝ったと、ドイツに勝ったということですよね。まあ、しょぼい武器しか持ってなかったけどね、昔はね。まあ、今はもう一発で終わりですよ、もう原爆落としてさ、原爆ミサイルね、ソーン撃ってさ、地球、まあ、日本だったら3発撃ったら終わりですからね。もう無条件降伏で、ラジオで流してる時間なんかないですよ。一瞬で消えてなくなるからね、国っていうのはね。そんな国あったっけつって。日本知らねえな、つって終わりですよね。なんか、あそこに島国あったのみたいな。で、地図から消滅して、ね、消えて海になっちゃってるからね。だから、いやだよね、新世界秩序とか言って、別にね、子供に教えなきゃいいだけだもんね。秩序から消しちゃってね。で、行ってみたらなんか、島国みたいなのがあるんだけど、あ、ここは禁止ですと。で、Google マップからも消えちゃってさ、何もない。跡形もないと。まあ、そういうこともあり得るからね、本当にね。新世界秩序だよね、今ね。だから原爆、水爆、お金なんか関係ないんだもんね、だってね。お金があるとかないとかさ、金貸してくれとかね。食料がどうのこうのとか、食料だって関係ないぜ、だって。食料くれ、なんか原爆落とすぞって、脅されたらさ、食料あげるしかないでしょ。うん、原爆何個持ってるのかで、勝負決まっちゃうもんね。あとは本当にやる気があるのかどうかね。で、原爆、まあ、原爆落としてね、ピシューンって落として、パーンと大爆発してさ。で、昔ね、地図。まあ、こう見てさ、これ砂漠になったよ、こういうところ。こういうとこ、砂漠になってるところはもう全部原爆でね、緑、植物がいなくなっちゃったところだよね、これね。こういう中東とかさ、これ生えないんだよ、もうね。原爆落としてさ、全部なくなっちゃった。この辺は原爆落ちてないわけですよ。これ下の方はまだ落ちちゃってるわけね。こういうところね。で、これが落ちてないけどね、スペインは落ちてるかもね、これね。ここら辺、カザフスタンとかさ、モンゴル。ここら辺ね、中国、インドとか、ここら辺はすごいね、本当に。中国、この中国ってどんだけでかいんだよ、これ。ここら辺も中国なんだね。ロシアはあんま落ちてないわけね、これね。森ですもんね。で、アメリカもさ、これ辺ないじゃない。これ、昔の人類がさ、原爆落として、まあ、地球上から消えたわけだよね、全部ね。ここら辺もね、こっちの左側の方ね。これもなんでこう縦にないのさ、原爆落として。もう木が生えなくなっちゃったよ、これね。これ、放射能でね。わかんないけど、まあ、放射能というか、放射能の後の土が砂になっちゃったんだよ、これね。
土が砂、一回砂になっちゃうと土に戻らないからさ、まあ、ね、地球、人間の力でさ、砂を土に戻せばいいんだけど、人間の手が入ってないわけね、これもう全部。で、これ住めないですよね、もうね。砂漠だからね。まあ、砂だから、これ掘り返せばさ、神殿とかさ、都市とか出てくるわけでね、全部こう、掘り返せばね。まあ、掘り返さないよ、もうこれね。インドもまばらですね、これね。はい。で、オーストラリアもそうですね、これもう、ハゲチョビンだもんね、これね。ハゲチョビンですもんね。はい。おい、まだ原爆、水爆まあ核兵器ですね、いわゆるね。だからお金とか金融とかっていうのはさ、遊びみたいなもんでね、まあ、どうでもいいわけですよ、原爆さえあればさ。まあ暴力だみたいなもんでね。そう、お金ないよとかさ、ラーメンくださいっつって、はい1000円ですって、お金ないよっつって、いやー困っちゃうんだけど、お金必要なんですかつって、なんとか払ってくださいよって、あんまりうるさいこと言ってると殺しちゃうよつって、そう言われたら終わりだもんね。それと一緒ですよ、払うわけないの最初からね。この土地ちょうだいっすよ、この日本列島、あ、こういいなって、これちょうだいよつって、いいじゃんつって、お前ら出てけよつって、いや、そういうわけいかない。じゃあ、ちょっとお金くださいよ。これ、100兆円でいいよ、つって。100兆円?じゃあ、いいよ。原爆落としちゃえ、つって。ね。で、みんながいなくなっちゃえ、バーカーみたいなね。そんなこと言われたら嫌ですよね。それと一緒なんですよ。人間って弱いから。武器には弱いな。武器には勝てないなって、こう、死んじゃうんだもん。ね、死んじゃってからあの世行ってさ、恨んで。恨んでもさ、もう無理だから、遅いから。で、どうするかって話で、ね、人間味っていうのが出てきてね、キリスト教っていうのが出てきてさ、まあ、宗教っていうのが出てきて、違うよと、武力でね、解決するんじゃないよと。人間は、一人じゃ生きていけないんだからって。まあ、最初はそういうふうになって生まれてきたわけでしょ、人間っていう、生命っていうのはね。それをまあ忘れてしまった宇宙人がいるわけですよ。まあ、そういう人たちが原爆、核兵器作ってね、で、地球人に教えちゃったわけですよね。はい。まあ、それではね、今日はこの辺でね、終わりにさせていただきますが、ドル円ですね。ようやく下がってきましたね。ちょっと上がりすぎたんだろうね。まあ、75移動平均線4時間足のね、4時間足の75移動平均線、まあ、接触間際で落ちるっていうのがセオリーなんで、これ接触間際だよね。でも落ちると、まあ、このまま落ちていくかもしれないこれね。こんだけ上がってね、持ってたら今度下がってくると。よろしくないですね。まあ、こっからしたでしょうね、これね。それでは今日はどうもありがとうございました。千葉県松戸市より、トム・クルーズがお伝えいたしました。失礼します。おやすみなさい。